皆さんが思う日本人の親切さって何ですか？道を聞かれたら案内すること、電車で席を譲ること。正直、日本で暮らしていると日常すぎて特別だと思わなくなってませんか？でも、それを初めて体験した韓国人は感動が止まりません。今日は日本人の優しさに驚いた韓国人を3人紹介します。財布をなくし、駅の片隅で立ち尽くしてた人、兄弟なターミナル駅で迷子になり、泣きそうになった人、言葉も通じず不安で体が固まっていた人、そんな極限の瞬間に見ず知らずの日本人が手を差し伸べました。今日は派手なヒーローじゃない、ニュースにもならない、でも確かに存在する日本の英雄たちを紹介します。一人目、電車で出会った天使たちです。ある方の投稿を紹介します。今日、渋谷から自由が丘へ向かう東急線に乗り、渋谷駅で降りようとした瞬間、財布を落としてしまいました。頭が真っ白になりました。どこで落としたのかもわからず、15分以上周囲を必死に探し回りましたが、見つかりませんでした。その時、周りにいた多くの方々が一緒に探すのを手伝ってくれました。そして最終的に渋谷駅に落とし物として届けられている連絡を受けました。日本に住んですでに2回目の経験です。前回もこのような絶望的な状況でどなたかが財布を拾って届けてくれました。外国人として財布をなくすことは非常に致命的です。身分証明書やカードなど全てが止まり、生活そのものが麻痺してしまいます。助けてくださったおばさまや周囲の皆様に心から感謝を伝えたいです。おそらくこうした出来事は日本や韓国でしか起きないかもしれません。このような私たちの大切な文化的な価値をこれからも大事に守っていけたらと思います。本当にありがとうございます。この投稿が伝えているのは財布が戻ってきたという事実そのものですね。注目すべきなのは誰かが拾った。そのまま持ち去らなかった。面倒でも駅に届けた。そして周囲の人たちも当たり前のように助けてあげようとした。この一連の流れが説明も指示もなく成立しています。しかも助けたのは警察官でも駅員でもなく、名も知らぬおばさまや周囲の人たち。日本人にとってはそれぐらい普通でしょって思うかもしれないんですけれども、これは韓国でもよくあることかもしれないんですけれども、このようにこの韓国の方は普通によって人生を救う体験になりましたね。この投稿はですね、日本の治安とか制度の話ではないかもしれないですが、人の振る舞いが作る信頼の話なんだと思います。だからこそ彼は落とし物を文化的な価値とまで表現した。それがこの話の一番大事なポイントだと思います。二人目、東京駅で出会った天使たちです。これは別の方の投稿です。東京で高速バスに乗って出張に行こうとしたのですが、あまりにも広くて複雑で、ここがどこなのか、あっちがどこなのかもわからず、30分も迷っていました。その途中で可愛い若いカップルに出会いました。その二人も正直あんまりよくわかっていない様子だったのに、私の重い出張カバンを持って20分間あちこちを走り回ってくれて、ついにバスに乗れるようにしてくれました。しかし、出発5秒前だったんですよ。涙が出るほどありがたくて感動しました。こんなに親切な若い人たちに出会ったのは初めてです。手持ちの現金があまりなかったので、もう少ししかなってないんですが、お小遣いを急いで渡しました。気をつけてバスに乗ってくださいと手を振ってくれたあの笑顔が人生のしんどさを全部洗い流してくれました。もしこの二人がこの投稿を見て、また私と会うことがあったら、おばあさんが韓国料理を振る舞えたら嬉しいです。カップルの顔がすごいのはですね、助けた側が完璧じゃないということです。道を完全に知っていたわけでもない、余裕があったわけでもない、それでも重い荷物を持って20分走る。しかも結果は出発5秒前に間に合うという奇跡。カップルにとってはちょっと手伝っただけかもしれない。でも出張で時間に追われ、巨大な駅で完全に迷った外国人にとっては人生を救われたレベルの出来事ですね。そして最も印象的だったのは手を振る笑顔が強く残っていること。この話は困っている人を見たら完全じゃなくても動くという優しさが体現された瞬間だと思います。だからこの投稿もヒーローの名前は残らない、ニュースにもならない。でも一人の韓国人の人生には確実に残った。そういう優しさが日本という国の信頼を静かに積み上げているんだと思います。最後3人目、
空港駅で出会った天使たちです。これも別の方の投稿です。日本の航空で個人的に感じたことをいくつか書きます。一つ目、韓国に対してかなり好意を感じることができた。航空会社の職員だけでなく、保安検査の係員でさえ簡単な韓国語で話してくれる。私が韓国人だと分かり、正確で用意発音で好意を示すと韓国語で話してくれます。二つ目、日本はお菓子のお土産天国だ。普通のお菓子でさえ特別なもののように綺麗に包装して売っている。しかもお菓子一つ一つに別々のショッピングバッグをつけてくれる。三つ目、親切な日本人。ラウンジで飲み物を飲もうとしたとき、ボタンを押し続けないとジュースが出ない機械だった。一回で押して出てこないので、なぜ出ないんだろうと待っていたら、日本人の女性が押し続けないといけないんですよと、とても親切に説明してくれた。この動画が面白いのは、全部が小さな出来事だということです。政治の話とかでもなく、観光名所の話とかでもなく、お金みたいな話でもない。空港での一言とか、お菓子の包装とか、ジュースのボタンとか。でも、こういう細かい体験の積み重ねが、韓国人の、この国、丁寧で優しいなぁという印象を作る。特に印象的なのは、職員たちが韓国語を使ってくれたこと。日本側が完璧に話したわけではない。それでも相手に合わせようとする姿勢が自然に出ている。お菓子も同じです。実用性だけ見れば、そこまでやらなくてもいい。でも、日本は渡す瞬間まで含めて商品なんですね。オレンジジュースのボタンは頼まれてもいないのに困っていそうだと判断して、そっと説明する。気を配る行動が生活の中に組み込まれているという話なんだと思います。だからこの韓国の方も日本旅行を居心地の良い体験として記憶する。この空港の話はその縮図だと思います。今の世の中ですね、どうしても刺激の強いニュースに溢れています。日韓対立、最近あんまないんですけれども、日中対立とかありますね。あと迷惑外国人の話とか、分断を煽るような言葉、怒りや不安を立てるような話題ほど早く強く広がっていくと思います。もちろんそれにもそのようになった理由はあると思います。でも今日皆さんに話したのはニュースにもなってない、名前も残らない、それでも確かに存在していた静かな優しさでした。彼らはヒーローになるつもりなんてありません。感謝されることも評価されることも求めていない。ただ、そうした方がいいと思ったから体が動いただけ。その当たり前が韓国人の心を震わせ、一生忘れられない記憶として深く刻まれていく。怖がるより疑うより困っている人に手を差し伸べる。その優しさを皆様もぜひ作り続けていけたらと思います。それこそが日本人の志かもしれません。僕も韓国人としてもう日本人とか韓国人とか関係なく、一人の地球人として、これからも静かに誠実に優しく生きたいと思っております。今日は以上です。よろしければチャンネル登録もお願いします。以上、パクンでした。アニョン。